第21話、日本へ来るまで。夜の中のゲストハウスの部屋。ファーストは机の前に座り、フォルダを静かに開いた。一番上に置かれていたのは、内定通知書だった。紙をそっと手に取り、改めて目を落とした。採用内定のご連絡か。この一枚から、すべてが始まった。目を閉じると、半年前のあの面接の日が浮かんできた。母国の自分の部屋、机の上のノートパソコン、画面の向こうには学校の面接官たち。それでは、自己紹介をお願いいたします。ファーストは画面に向かって軽く頭を下げ、口を開いた。ファーストと申します。大学ではスポーツ科学を専攻しておりました。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。本校を志望された理由を教えていただけますか？一瞬、沈黙が流れた。ファーストは緊張で手が冷たくなるのを感じながら、ゆっくり答えた。子供たちと一緒に体を動かす仕事がしたいとずっと思っておりました。面接が終わった瞬間、長いため息が漏れた。画面が暗くなり、ファーストは椅子の背にもたれかかった。言えた。それから数日後の朝、一通のメールが届いた。件名は、採用内定のご連絡、だった。信じられなくて、3回読み直した。本当に採用されたんだ。その後に届いたのは、在留資格認定証明書の申請に必要な書類の束だった。細かい欄を一つ一つ埋め、写真を貼り、学校に送り返した。そこから、終わりの見えない待ち時間が続いた。毎朝メールを確認し、毎晩、学校からの連絡を待ち続けた。何週間も経って、ようやく学校から返事が来た。認定証明書が交付されたという知らせだった。やっとここまで来た。次は大使館でのビザの申請だった。カウンターの向こうの職員にパスポートを差し出し、しばらく待った。はい、お待たせいたしました。ビザが発給されましたので、ご確認ください。パスポートを開いた瞬間、新しいビザが目に飛び込んできた。出発の日、空港のロビーには大勢の人が行き交っていた。搭乗券を握りしめ、機内案内のアナウンスを聞きながら、ファーストは一度だけ後ろを振り返った。やがて飛行機は雲の上を進み、しばらくして高度を下げ始めた。窓の外に広がる東京の街並みを、ファーストは黙って見つめていた。気がつくと、デスクライトの光だけが部屋を照らしていた。ファーストは机の上のフォルダを引き寄せ、内定通知書を指先でそっとなぞった。ずいぶん遠くまで来たな。フォルダを丁寧に閉じ、明日の朝のためにカバンの中にしまった。あの日、画面越しの先生たちが受け入れてくれたから、今ここにいる。一枚一枚の書類、それぞれの窓口、その都度の緊張は、全部この長い道のりのためにあったのだ。部屋の明かりが、ふっと消えた。